いびきをかきやすくなる原因5選。いびきをかいているとパートナーを不快にさせたり、病気を発症するリスクがあるので注意しよう。1、枕が高い。高い枕で寝ていると気道が圧迫されていびきをかきやすくなる。2、お酒を飲む。寝酒は眠りにつきやすいが筋肉が緩み舌が落ちることで気道が狭くなりいびきをかきやすい。3、タバコを吸う。タバコを吸う人は喉の炎症が起きやすいのでいびきの原因になる。4、疲労が溜まっている。疲労が溜まっていると回復しようと大量の酸素を取り込もうとして口呼吸になったり筋肉が普段より緩み気道が狭くなることでいびきをかきやすくなる。5、手を上げて寝る。